そうなの？え？何が？入ってきてる入ってきてる。あ、入ってくる。そのまま来とるやん。来とる来とるか。結構スピードあるやん。ええな。バックで入ってこんのか。うん。途中で回るかわからんね。ぐるっと近づいてきそうで。近づいてきたらぐるっと回るんちゃうか。今何時？今8時28分。向き変わった向きが。取る。ちょっと向き変わったな。変わってきたなこれ。はい。そうなの？え？何が？え？あ、YouTube にか？うん。
ちゃんと撮っとくで。あ、これちょっと戻ってくれん？携帯と2つ悪いけど。え？こっち行くわ。こっち行くわ。収まらんな、カメラに。でかいで。うん。そりゃそうやろこんなもんな。え？どこ？ロープ投げながらあ、投げろ。あそこに表のタットになるし一番うまいしあまだ投げない
道で待ってちょっと。これでもう到着。最後張ったな。
けど今日は後ろ前から今日はほら前撮ったけど、後ろにおる方が見るのは面白いけど。あ、そうなん。はい。今からあそこ乗りますみたいな。え、今からあそこがこの城はもう毎日見とで、別に珍しいこともなんもないやろうけど。札幌行くって書いてある。他の次なんで夜中中寝っぱなしちゃうか。ここは自分が見たかったから。後ろから泡をぼわっと出したりいろいろと調整して、でも俺できなるだろお客さんが。わかりました。はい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 。これ一般客ばっかりの。そうやろ。こっちから。